それでは波紋についてご紹介したいと思います。波紋とはですね、刀匠が焼き入れをした時にできます粒子粒のですね結晶ですね、それがさまざまな形によって現れてくるのが波紋でございます。日本刀のですね見どころの一つでもございます。それではですね、スグハ、これはですね文字通りまっすぐな波紋でございます。そしてのたれ、のたれというのはですね、このスグハに対して、ややこう変化がついてくる、動きが出てくる、歯をのたれと言います。そしてこちらが、長磁場、そしてグノメ、グノメというのはですね、長磁に比べまして焼きのですねこの頭ですね、この上の部分がですねこれが揃ってくる、そして、隣と隣がこうくっついている、というのがですねこのグノメでございますね。そして、その次がですねひたつら、ひたつらというのはですね上から下までですね焼きがもうまんべんなく入っている焼きのことをひたつらと言います。この他にもですねまだ波紋はございますが、大まかなところをご紹介させていただきました。